朝地蔵。昔々、あるところに、貧しいが心の優しいおじいさんとおばあさんが住んでいました。ある年の暮れ、このままでは正月のお餅も買えないということで、美濃笠を作って町で売ることにしました。それじゃあばあさん、行ってくるよ。気をつけて行ってきなせ。おじいさんは大晦日の町で一日、傘いらんかえと売って回りましたが、不景気のせいか一つも売れませんでした。せっかくばあさんも手伝ってくれたのに、残念なことじゃの。帰り道、ちらちらと雪が降り始めます。峠に差し掛かった時には、すっかり吹雪になりました。ふと見ると、道端にお地蔵さんが6つ並んでいます。ひゃあ、こんな吹雪の中、傘もなくてはさぞお寒かろう。さあ、この傘で少しでも雪をしのいでくだせ。おじいさんはそう言って、お地蔵さんに傘をかぶせてやります。お地蔵さんは6つ。傘は5つしかなかったので、足りない分は自分の手ぬぐいを巻いてやります。傘は売れませんでしたが、何かとてもいい気分になって、おじいさんは家に帰ってきました。おじいさん、お帰りなさい。体が冷えたでしょう。早く温まってください。あれ？傘はどうしました？ばあさん、すまん。傘は一つも売れんじゃった。でも、帰り道にお地蔵さんが当たっとったので、この吹雪で気の毒じゃから、かぶせてやったよ。まあ、それは良いことをしましたね。お餅なんて買えなくても、お湯と漬物でなんとかなります。お地蔵さんの役に立ったなら、売れるよりずっとありがたいことです。おじいさんとおばあさんは、いい気分で床につきました。そして、お正月の朝が来ます。昨夜のうちに雪はやみ、まぶしい太陽の光が雪を照らし、キラキラと窓から差し込んでいました。なんだか表がにぎやかです。楽しい歌と大勢でワイワイ言っている感じです。おばあさんとおじいさんが外へ出ますと、お正月のお餅や飾り物、ごちそうやお菓子が山のように積まれています。ひゃあ、これはどうしたことじゃ。見ると、道を引き返していく6人のお地蔵さんの姿が見えました。お地蔵さんたちは振り返ってにこやかに手を振ります。お地蔵さんたちが昨日のお礼をしてくれたのか。おじいさん、これで良い正月が過ごせますね。
おじいさんとおばあさんは、立ち去っていくお地蔵さんの姿を見て、手を合わせました。おしまい。